今回は大人気の施術の頬を顎下脂肪吸引の施術風景を一部始終紹介していこうと思います。今回の方は23歳女性の方で、仕事も忙しくお酒やスナックなどの間食も多いという方です。特に顎をクイッと引いた時に出る二重顎と頬のお肉が気になるということで脂肪吸引を希望されました。では早速見ていこうと思います。まずマーキングですね。事前にどんな顔になりたいかっていうのをしっかり確認して、それに沿ってマーキングをしていくことが重要になってきます。脂肪がついて気になっているところと、取りすぎるとバランスが悪くなるので、あまり取りすぎないようにするところなどをここで最終チェックをしながらマーキングをしていくことになります。頬と顎下ということで、しっかり脂肪を取っていい部位と、取りすぎると溶けて見える部位があるので、このマーキングはとっても大事になってきますね。今回の場合だとしっかり取る部位は青で、次に取る部位は紫で、取りすぎ注意な部位は赤でマーキングしています。この方はジョールファット、メーラーファットっていう部位もボリュームがあるので、そこも取っていきます。ただしメーラーファットについてはあまり取りすぎるとこけて見えるのと、フェイスラインが綺麗にならないので、そこは調整しながら行っていきます。この方は二重顎気にしているので、しっかりここは取っていこうと思いますね。顎に関してはしっかりこけるぐらいまで取っても大丈夫なので、ここはしっかり吸引していきたいと思います。では施術を紹介していきます。まず静脈麻酔を使い、眠ってから開始します。最初にチュメセント液という麻酔を含んだ液を脂肪層に撒いていきます。この麻酔液は生理食塩水、キシロカインという麻酔液、体内の pH 調整に役立つメイロン、血管収縮作用のあるボスミンを含んでいます。キシロカインによる麻酔作用だけでなく、ボスミンで血管収縮作用があり、出血予防にもなります。そして正しい脂肪層に撒いていくことで、脂肪を他の層から分離し吸引しやすくなるというメリットもあります。このチュメセント液が出されるまでの1900年代前半は、欧米で結構脂肪吸引やられてたらしいんですけど、かなり出血量とかも多くて危険な手術っていうことで脂肪吸引は避けられていたそうです。当院で行っている脂肪吸引はベーザーによるものを行っています。欧米では脂肪吸引では主流なベーザー、つまりバイブレーションアンプリフィケーションオブサウンドエナジーアットレゾナンスっていう長い略語の音響エネルギーを利用したものです。これをすることによって一個一個の塊になっている脂肪細胞を超音波振動で分解していきます。そうすることによって吸引しやすくなるのと、均一に吸引できるので術後の凹凸も減らせます。片側1分程度で行っていきます。顎下の脂肪吸引なんですけど、結構広範囲に首元は吸引していくので、真ん中からもかけていきます。痛そうに見えますけど、患者さんは寝ているので全く痛みはないです。あとチュメセントも巻いてるので痛みはないですね。いよいよここまで来たら実際に吸引をしていきます。まず全体的に均一に吸引していきます。チューブのところに脂肪が吸われているのが見えるかなと思いますね。チュメセントも巻いて静脈麻酔もしているので、画像を見ると痛そうに見えるんですけど、さっきも言った通り全然痛くないです。頬は吸引しすぎると溶ける原因になりますが、顎下はさっきも言った通りしっかり吸引しても大丈夫なところです。なのでかなりしっかりと吸引していきます。この吸っているものをカニューレって言うんですけど、このカニューレの太さはだいたい径が3ミリ程度のものを使っています。このマーキングの部位によって取る量を調節していますね。最初に言った通り青の部分はしっかり取る。顎下は青でしか書いていないので、ここだけはもうしっかり取っていきます。こうやって前後にカニューレを移動させながら吸引することができます。しっかり手で確認しながらボコつきがないかとか均一に吸えているかっていうのを確認しながらやっています。左手でしっかり押さえて吸引圧をかけることを注意していますね。顎下は本当に念入りに取っています。これを同様に右と左行っていきますね。一通り吸引し終わったらカニューレを変えて 2.0 ミリというちょっと細いもので吸っていきます。この細いものを使うことによって最後に全体を鳴らしてボコつきなどがあれば修正することもできます。ここで最後微調整する形ですね。こうやって左手で触って確認してカニューレを入れて吸引していく、これの繰り返しを行っています。やはり頬の方が顎下よりも繊細になるので、ここは取る場所と取らない場所でしっかり区別しながら吸引を行っていく感じですね。これが手術前です。仰向けで見ると顎下にかなりボリューム感があるのが分かります。脂肪吸引を行った直後です。かなりスッキリしていますよね。見比べてみても差は一目瞭然です。脂肪吸引はやはり侵襲性の高い施術にはなるので、この後1週間から10日間ぐらいは腫れや内出血が出ることがあります。さらに拘縮といって皮膚が硬くなる感じも出ることがあるので、経過を見ていくことが必要です。今回は下方の脂肪吸引のマーキングから施術までの全体の流れを紹介しました。今後も脂肪吸引や豊胸などのものを中心に情報を発信していくので、チャンネル登録といいねをよろしくお願いします。それでは。